かれ。おい、お前は一体。いたぞ、こっちだ。仕方がない。よくいらっしゃいました、義経殿。想像通りのお方で安心いたしました。私の名は喜一方言。またこの者が乙彦でございます。我らは玉入り人と呼ばれる一族、兵士を倒すために戦っております。兵士を？うん。この石は天鋼と呼ばれるものでございます。天鋼？火事の神主権天から授けられた神秘の石、カムイと呼ばれる恐るべき力を人に与えます。カムイ。天鋼を扱えるのは義経殿のような特別な方だけでございますが、兵士の中にも数人そのような人間がおります。それこそ兵士が圧倒的な力を持った理由。
今や貴重な尼鋼を持つ者は兵士以外にほとんどおりません。この石は父の形見と言われ、幼い頃から身につけてきたもの。それがなぜ。義経殿は本当の父君のことをご存知か。本当の。俺が生まれてすぐ死んだ下級貴族だと聞いているが。それは兵士を欺くための方便に過ぎません。これは源氏の紋章。義経殿の本当の父君は平氏の乱で兵士と戦って敗れた源氏の棟梁、源の義朝殿なのです。そんな話を急にされても。戸惑うのも当然でございましょう。しかし義経殿が父義朝殿の意志を継ぎ、兵士を倒すことは宿命なのです。兵士を倒す。天鋼を持つ者を倒せるのは天鋼を持つ者だけ。義経殿、我々の戦いに力をお貸しください。すぐに答えを出せと言っても無理な話かもしれません。しばらく我々と共にお過ごしください。そのうちに戦いの決意もできましょう。